皆さんこんにちは、花です。ちょっと今日はねがっかりしてるんですけど、表題の通りですね、アドセンスの追加サイト申請に落ちましたということでアドセンス本当に難しくなってるんですね今。私がアドセンスアカウントを取ったのは結構前の話なので、その時はねここまで厳しくなかったんですよね。で、追加アドセンスのアカウントを作っておけばいくらでもサイトは追加できたんですけれども、今はね一つずつサイトの追加に審査が入るんですよね。そのなんとなく落ちるかなと思ってたんですけどいや実際にちょっとねアドセンスの、問題、サイトに問題があるので掲載できませんとかっていう連絡を送ると結構ショックを受けるもので、いやー困ったって感じなんですけど、そんな感じでね、今回は本当に雑談ということでボイスブログという形で本当にただ単につぶやきというかね、アドセンスの審査に落ちた経緯とか、私が最初にアドセンスの、アカウントを取った時の話とかもね、いろいろ織り交ぜながら、要するに Google アカウント、Google アドセンス、こんだけ厳しくなってますよという結論になっちゃうと思うんですけど、雑談なので、時間があればね、暇つぶしにでも聞いてもらいたいなと思います。一応、そもそも、Google AdSense って一体何なのという話をね、復習がてらにしておこうかなと思っています。Google AdSense というのは Google 社が提供する広告配信サービスのことなんですけど、ブログとかをね、少しやっていらっしゃる方とかやってみようかなと思ってる方は結構知ってる人もいると思うんですけどね。ブログとかサイトのに掲載される広告ですね。Google が、配信している広告になるんですけど、これは何が素晴らしいかというと、そのブログとかサイトの記事を読んでいるユーザーですね、読者の思考とか好みとか興味に最適化された広告が表示されるという素晴らしいシステムになってるんですね。ですので、その自分の持っているブログとかサイトに広告を貼る側の私たちはあまりこういろいろね操作をしなくて済むんですよね。こういうのを何でしたっけ、自動最適化広告配信システムとかサービスとか、なんかそんな名前で呼ぶと思うんですけど、一応ね、Google 社以外にもそういう広告配信をやっている業者っていうのはあるんですよね。日経でも確かあったと思うんですけど、日経というか日本の会社がこう関わっているところサービスですね。もあるんですけど、やっぱりね、Google が一番強いんですよね。Google が一番強くて、配信のこの媒体も一番数がね、多いのが Google だと思うし、その分、やはり広告単価が高くなってくるというかね、広告を出したいという広告主も多いので、やはりこう単価がね比較的高くなりがちなんですよね。ですので、もちろんGoogle 社以外のそういう広告配信サービスを使うことも可能なんですけれども、でももしGoogle 社のポリシーに合うんであればね、やはり自分のブログとかサイトとかに Google AdSense を貼っておく方が、ワンクリックあたりの広告単価が高い傾向にあります。これは私は、いくつか、何社か試したことがあるので、実験済みですので、はい。で、こういうアドセンスを、ただ、アドセンスという名称は Google 社の名称なので、アドセンスと言ったら Google 社の、広告ということになるんですけど、ただ、最近ね、やっぱりね、審査が厳しいということで、よく話題になってるんですよね。多分、すでに Google AdSense アカウント持ってる方もいらっしゃれば、これから申請しようと思ってる方もいると思うんですけど、かなり厳しいです。私が、最初取ったのは2015年なんですけれども、その時に比べると、随分というかもうどんどん厳しくなっている一方なので、もしねこれから Google AdSense に挑戦したいと思っている方は、できれば早めに申請する方がいいんじゃないかなと思いますね。はい。こんな感じで Google AdSense の仕組みはなんとなく分かっていただいたでしょうか。一つ言い忘れてましたけど、要するに
クリック、成果発生型なんですよね。ですので、普通の他のアフィリエイトリンクと違ってですね、基本的に、その広告が表示されて、それをユーザーというか閲覧者がクリックすると、報酬が発生するという、そういう仕組みになっています。普通のね、アフィリエイトリンクだと、そのアフィリエイトリンクをクリックしてもらって、そのリンク先で、飛んだページで商品の購入とかサービスの利用がないと、こう、ブログ運営者の方には何もコミッションが入らない仕組みになってるんですよね。ところが、アドセンスの方はクリックだけで、収入が発生する。で、あるいは、インプレッションといって、こう、広告が表示されただけでも、収益が発生するということもあるんだかないんだか、この辺ちょっとよくわからないんですけど、実験したわけじゃないので。まあ、でも一応、インプレッション収益とかっていうのが、カテゴリーがあるので、多分、発生してるんだろうなと思うんですよね。ですので、かなり初心者の方でも、ブログ運営がね、あまり慣れていないという方でも、比較的、こう、ブログ収益しやすいというメリットがあります。はい、次にね、私が Google AdSense アカウントを取得した時のことをちょっとお話ししておきます。私が取ったのはね、確かね、2015年なんですよね。で、2015年の多分秋、夏かなぐらいだったと思うんですけど、ワードプレスの、まあ、独自ドメインで取りました。ただまあ、当初はですね、どうだったかな、独自ドメインでは出ないと取れないと言われ始めた頃だったかもしれないですね。それまでは結構ね、無料ブログとかのドメインとかでも取れたらしいんですよね。でも私が挑戦しようと思った頃は、すでに独自ドメインじゃないと、取れませんというふうになっててですね。で、私もたまたまその時すでにワードプレスを始めたばかりだったので、そのワードプレスブログで申請したら、比較的サクッとね、通ったんですよね。まあ、そのブログは今も運営している語学系のブログなんですけど、まあ、記事は多分、確か20記事か30記事ぐらい入ってたと思うんですよね。それで、アフィリエイトリンクとかもね、ちょこっと貼ってましたね。貼っては貼らない方がいいとか、そういう情報は流れてましたけど、アマゾンアソシエイトのリンクとか、あとは、なんか、ちょこちょこっと貼ってましたね。ASP 系の、広告でしたけど。あと、結構画像とかもバリバリ入れてたし、まあ、それなりにというか、あんまりこう、アドセンスだからといって、こう、気構えてなくてですね、割となんかあまりアドセンスの良さがよく分かってなかったというか、まあ、とりあえず申請してみようっていう感じで気軽に申請したら通ったという、まあ、そういう時代だったんですよね。でも確かその時は、アドセンス1回落ちたらもう2回目は申請できませんとかいう、まあ、それはデマだったんでしょうけど、そういう情報が飛び交ってましてですね、で、私はその時すでに海外にも住んでたので、海外、こちらで知り合った方で、なんかレシピブログとかを書いてて、で、アドセンスに落ちちゃったんだけど、もう申請できないよね、とかそういう話をね、した覚えもありますね。ですので、今はね、何回でも挑戦できるみたいです。というか、当時も何回でも挑戦できたのかもしれないですね。でも、まあ、たまたま私は結構そのまますんなりと通ったので、で、当時は、今はもう、また変わってるらしいんですけど、当時はですね、一次審査と二次審査があって、で、一次審査が通れば、広告コードを貼ってですね、で、もう一回Google の方がチェックして、で、それで OK であれば、二次審査合格という感じで、ちょっと古い、アドセンス系の情報の記事を見ると、時々書いていたりするんですけど、ポップコーンの絵がね、合格の印みたいな感じで、だった時代です。今はもうちなみにポップコーンはないみたいですね。はい。でですね。まあそんな感じで、2015年撮ったんですけど、当時は、一度アカウントを取得すれば、自分の所有している他サイトとか他ブログにいくらでも貼りたい放題だったんですよね。これごく最近変わったみたいなんですけど、
だから一つ何かのブログで、合格していればですね、自分の所有するリンその他のサイトとかブログに同じ広告コードをそのままペタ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 貼ってですね、そこから全部収益を得るということが可能だったんですよね。で、そうやって私も結構ブログを複数運営してたんですけど、という感じです。いや、それで、その当時はですね、私が取った時でも、Google AdSense はだんだん厳しくなってますよ、という、そういう情報が出回っていてですね。まあ、それ以前は、無料ブログでも、単なる日記でも、AdSense っていうのを通ったらしいので、それと比べると、私が、アカウント取得した時は、少なくとも独自ドメインじゃないとダメとか言われてたと思うんですよね。ですから、まあ、厳しくなったといえば厳しくなっていたんですけれども、今またさらにね、どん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 厳しくなっているみたいで、結構普通の、ちょっとしたサイトのリライト記事ばっかりとかでも、アドセンスのなんかこのポイントというかね、ポリシーさえクリアしていれば、審査に通ったりとか、そういうこともあったんですよね。でも今は結構本当に厳しくね、コンテンツが審査されているみたいで、リライトとかね、その辺のちょっとしたコピーに毛が生えてるぐらいの記事ではね、審査通らないようになってるみたいですね。はい。あと、特に最近Google 社が厳しく見ているお金系とか健康系とかそういうあたりですね。その辺のジャンルもなかなか審査が通りにくいとか、そういう中身をね、見られてるみたいなんで、チェックされてるみたいなんですよね。で、もちろんもうずっと前から禁止事項っていうのはいろいろあってですね、アルコールの、特にビールおよびその他のハードリカー系の販売とか、あとはタバコの関係ですね、あとはアダルトもちろんで、その他の、まあ、法律に触れるようなことを、法律に違反するような行為を進めるような記事ですね、そういうのも全部 NG で、で、まあ、その内容がね、厳しくなってきているというのと、あと、まあ、独自ドメインではなければダメというのと、そしてですね、つい最近、去年ぐらいからかな、アカウントを取った、アカウントを取得しても、その他の複数、第2番目、第3番目のブログとかサイトに広告コードを貼りたい場合は、まだ追加で申請をしなくてはいけなくなったんですよね。それで私も今回、自分の新しい雑記ブログをですね、新しいというかリニューアルしたんですけど、雑記ブログを、追加、サイトの追加申請ということで、審査に出したんですよ。それがね、見事に落ちちゃったんですよね。いや、もう本当に困っちゃいますよね。一体どんなに厳しいんだって感じなんですけど、実はその前にも、自分のね、アカウントを正式に取って以降もですね、追加ドメインの、追加サイトか、の申請っていうのは、はい、それでまあ、それで今後どうするのよっていう話なんですけど、まあもう待つしか仕方がないですよね。で結構皆さんが書いてるところによると、Google のAdSenseに申請した後も記事の更新を続けた方がいいよとおっしゃってる方がほとんどなので、私もそう思うんですよね。ですので、まあこれからもね、最低でも1日1記事は上げていくペースで、取り組んでいきたいなと思っています。と、まあこんな感じですね。結構ね、追加サイトで、なので、新規のね、申し込みじゃないので、甘く見ていたところもあったんですけど、まあ、落ちるとショックですね。やっぱりね。結構ストレスというかね、心配になりますよね。それで、収益、やっぱりブログを書くからにはね、収益したいから書いている人って多いと思うんですけど、収益化できないとなるとね、ちょっと困っちゃいますよね。どうしようかなと思っちゃいますよね。私もいろいろ考えたんですよね。もしこれで、今取っている独自ドメインで、ね、せっかくメインの、雑記ブログというところまでレベルアップさせたいのに、これでダメだったらどうしようかなと思って、今すでにですね、ワードプレスので設定している独自ドメインとかで結構取っている、AdSenseに通っている通過済みの、審査通過済みの
ドメインとかがありましてですね、もうそれとなんかも入れ替えて、なんとかやってみるかとか、いろんなことを考えたんですけど、まあそういう方法もあるかなとは思うんですけど、まあでもまあ、本来ならね、通って叱るべきだと思っているので、ちょっと数日様子を見てみようかなと思います。それでまた、また落ちちゃったとかいう、そういうことがありましたらね、ブログ記事にしてあげたいなと思ってますので、はい。期待していてください、みたいな。そんな感じで、はい。今回は以上になります。はい。まあ、こんな感じで、今回は以上になります。Google AdSense のサイト追加申請に落ちましたよ。審査落ちしましたよ、というお話でした。まあ、ちょっと雑談になってしまったんですけど、まあね、少しでもこれから、ブログ運営とかブログ収益化しようかなと思っている方に役立てばいいかなと思います。だからね、アカウント取ってもね、もうこれからはね、油断できないというか、サイトの追加申請しようとすると、結構ね、引っかかることもあるみたいですね。もう私がそのパターンだったので。まあそういうことなので、皆さん気をつけて、ね、うまーく運営していきましょうという感じで、はい、した。はい、以上になります。まあ、こんな感じで私のこの、まあ収録ではですね、ライティングに関することとか在宅ワークとか、まあ、時々こんな雑談とかも交えてお届けしたいと思ってますので、もしよかったらちょっとでも興味を持っていただいたらですね、チャンネル登録とかお気に入り登録、フォローなんかも、よろしくお願いします。ツイッターとかね、インスタグラムもやってますので、ぜひぜひそちらの方もチェックしてみてください。まあ、先ほどからこの話題になっているメインのね、ブログですね。こちらもハテナブログの方で雑記ブログで運営してます。独自ドメインでやってるんですけど、そちらの方もね、チェックしてもらえると非常に嬉しいです。ということで、今回も最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。また次回お会いしましょう。またね。